しょぼいけど。大阪へ転勤になって車で新しい家に行く時の話。初めての街&下町のごちゃごちゃした道で助手席の嫁が地図を読み、俺が運転してた。ちなみにオンボロだからナビはない。目的地は近くなんだが曲がる角がわからない。かなりゆっくりした速度で運転してたら遮断機で足止めされた。で、ふとバックミラーを見たら後ろにはいかにもなデコトラが。そしてそこに乗っているパンチパーマで色付きメガネのおっちゃんがバタンと勢いよくドアを開けて降りて、片で風切り一歩一歩こちらの車に近づいてくる。あ、やべえやられる。と瞬間的に悟った。やばい。後部座席にはよだれ垂らして寝てる可愛い我が子が。助手席には愛しの嫁が守らねばっつーか平身抵当を謝らねば。と、頭ん中でパニックになってたら睨み聞かされつつウィンドウをコンコンと叩かれた。覚悟を決めるしかないとウィンドウを下げた次の瞬間。自分どこ行きたいん？迷っとるんやろ？怒られなかった。あ、ここなんですが。と、地図を指さすと、こと細かに場所を教えてくれた。ここ初めてか？わかりづらいやろうほな気ぃつけてや。と言ってトラックに戻っていった。人は見かけによらんと感動したけど、トラックからこっちに向かってくるのを見た時は脳内妄想修羅場だった。あと嫁と自分も心臓バクバクで結局おっちゃんの説明覚えてなくその後長いこと迷ったのも口修羅場。ええ、おっちゃんや。でもそんなおっさんが肩で風切って迫ってきたら怖い。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。